もう大丈夫ですよ。悪夢は去りました。悪夢は去った。マリエル姫、この国の平和が、あなたの笑顔が守られるのならば、ここで朽ちても悔いはありません。お父様、先に旅立つ不幸をお許しください。マリエルはもう生きていることができません。私の体はもうすでに半分は魔物のものになり果てました。心まで魔物になる前に、私は自分で自分を眠らせます。お父様、愛しています。今までも、これからも。リツコに咎はありません。どうかリツコの命だけはお助けくださいますよう、マリエルの最後の願い、お聞き届けください。そんな、これは何かの間違いです。あれの屍が今朝早く森で見つかった。確かに受け取りました。闇と帽子と本の旅人、次の物語もお楽しみください。